始まるよ。皆さんはこのフラワーを取ることができますか？おっと、すいません、申し遅れました。私、タレバカ工場のアンドゥと申します。そして本日のコースがこちらでございます。これ取れるの？地味ってコースですね。まあ簡単に言えばタレバカ工場フルコースですよね。こういう系のコースは私得意でございます。まずどうやって取るのか考察から始めましょう。はいはいはい、おっと、もう答えがありますね。ここを押し込んで俺がスライディングにする、それだけの話。すいません、今のあれこう、くそ、見てろ、こうです。はい、オッケーオッケーオッケー、ウォーミングアップともらった。上からか、上からスライディングいいんじゃない、こういうこと、こういうこと。やっぱ下から入るしかないよな。ふっ、いや、いけそうでいけないんだよな。なんか止められる、こう、くそ、もっと奥か、もっと奥、目がここ。やっぱ下からか。いやでも上からほらスピランとかであるじゃないですか、なんていうの、この音符ブロックで閉じ、あ、来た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 、出るねー、来た。はい、あと抜けるだけ、あと抜けるだけ、頑張って頑張って頑張って、抜けるだけ、頑張れよ。おー、来たー、よっしゃじゃあ次のコースどうぞ。お、じゃあ次このコースで遊んでいきたいと思います。判断力テスト、君の判断力はいかほどか。判断が遅い。なるほどね、鱗滝左近次に君も弟子入りしてみないか系のコースってことでしょ。任せてください。で、これはピンクコインを取るべきなのか、それとも取らなくていいのかだよね。いや、と、いや、もう取らずに行きましょうか。多分だけど取りません、あれは。判断力、判断力、えい、オッケーオッケー、ゆっくり丁寧にしっかりとドア開ける、オッケー。とりあえず右、とりあえず右、左、ここは多分動かなくていいです。で、どうすんの、どうすんの。いや、乗るで、こう、あ、あ、動いた動いた動いた。え、なんだマリオの動きが、え、え、あ、許しよう。叩くで、ここ、オッケー、ギリギリのギリを生きていく、それが俺の、もうちょっと待って、ちょ、一瞬落ち着いて、慌てないよ、冷静冷静冷静、ギリギリのギリで生きてるから俺、オッケー。さあ俺の判断能力もうミスりません。ここまで鍛え上げられてきました。さあもう何が来ようと俺はやられはしないよ。オッケーオッケー、さあさあさあ、次も右にスピード、間に合う間に合う間に合う、オッケー。皆さん戻ってきました。ここからが本番。これここにいればいいんです。左上落ちてこない。本当に騙されたよ。みー。オッケー、皆さんここの次ですよね。待って、一回戻りたい。一回戻ろう。1、2、3。オッケー、4番目ね。右から4番目を意識。オッケー、行くぞ。4番目、4番目。ここ、ここ。オッケー。あ、あ、あ。オッケー、でこの次はスピードだね。スピードスピード、間に合う間に合う、ふう。さあ次はなんだ、スピードか、耐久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 、己の耐久力に、あのドアに入るだけ、オッケーだ。もう俺を、集中しろ、音っけ、はい、オッケー、完璧。でこっちか、なるほどね。でこの土管にあると、オッケーオッケーオッケー、完璧完璧、ごまのへそラーメン、ごまのへそラーメン、やったー。おお、鍵ドア いるかよとかって思ったけど、ゴールだったじゃあ次このコースで遊んでいきたいと思います。ワクワク第2だって何そのラジオ体操第2みたいな感じ、面白そう。ワクワク第2ね、なるほどね。さあワクワクしながら進めよって、はい、しっかりクリボーちゃんを見た、オッケー、もう怖くないね。じゃあさよなら、俺を止められる、
あ、危ない、閉じ込められたと思ったでしょ。閉じ込められてないんです。でもどこに行けばいいのか僕には全く分かんない。ここだ。オッケー。で、で、上ですね。はいはいはい、完璧完璧。キノコだ、キノコ欲しい。俺は見つけました、ひとつなぎの代表、つまりワンピースをね。ここワンピース来た。オッケー、ここで。オッケー、このまま右に進んでいけばゴールにつなぐ。そう、これこそまさにひとつなぎの大秘宝、ワンピースルートといっても過言ではないのでしょうか。さあ終わりにしよう、俺とお前のワンピース生活も今日で終わりにしようぜ。危なかった。お、みんなここですよ。ここになぜドアがあるのか。そう、目に見えるものだけが真実とは限らない。このドアは本当にドアなのか、そしてこのドアは必ずゴールにつながっているのか、真実は本当の愛だけが知っている。オッケー、皆さん突破しました。そしてここ、落ち着いて。オッケーオッケー、ヒップドロップバンバンだ。そう、上から行っちゃう、上から行っちゃう。大ジャンプか。いや、いらないいらない、大ジャンプなんていらない。道がある、ルートがある、俺たちは常に先を目指している。トゲー、あ、みんな見て、来たわ、ヨッシーとデカ状態、これ神。オッケー、一体のヨッシーを犠牲に一体のヨッシーを融合召喚。待ってヨッシー。オッケー、ありがとう、君との熱い夏の思い出は忘れないよ。なあ、来たー、もうヨッシーがいれば正面無敵でしょ。オッケー、任して、ヨッシー落ち着け。オッケー、分かった、こうやってってあいつらを倒していくんだ。来た、でもうあいつもいない。ヨッシー、ナイスヨッシー、こんにちはこんにちは、そしてさようなら、あなたたちに用はないの、お願いその道を開けて、あなたたちに用はないの。オッケー、冷静だ、終わらせよう、俺とお前の熱い戦いも今日この場で。クソ、誰だ嫌がらせを、さっきからしてるいやらしいやつを助け。オッケー、よっしゃ。じゃあ今日はこれで終わりたいと思います。バイバーイ。皆さん、今回の動画はいかがだったでしょうか。この動画が面白いと思ってくれた方はチャンネル登録と高評価の方をよろしくお願いします。また概要欄の方に Twitter と TikTok のリンクの方も貼っていますので、そちらの方をチェックしてフォローしていただけると嬉しいです。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。